一枚一枚違う、ね、もう人間の顔と同じですね。みんな性格が違ったりとかすると同じように愛の場合も本当に昨日と今日ではもう実は同じ回数染めてももう色目が違うわけです。同じものも二度とできないしっていうところがまあ面白いところでもあるかなと思います。Japan has a long-running relationship with the color blue. Dating back to the Edo period, the color was commonly worn by samurai. It has now even made its way into Japan's 2020 Olympic logo. While most blue fabrics today are synthetic, back in the Edo period, the Japan blue was created through indigo dyeing known as aizome. Aizome をやり始めて、約35年が経ちます。Aizomeというものはですね、他の染色と染め物と違って実はワインであったりとかチーズであったり日本でいうと、お酒そういうものと同じように発酵させて染める染色なんです。本当あの人間よりデリケートなんでですからすごく管理は難しい。1週間に一度休みがありますけれどもその日も私は夕方この工房に来て亀を開けて藍の状態を見るわけですね。その状態を見るにはどうするかというと舐める。そうするとその例えばアルカリ度それから触るとぬめりですね、とかあとは匂いあと目で見たその表面液面の状態とかそういうのでその藍が元気か元気じゃないか調子が悪いかとかそういうことを要は理解して例えばインド藍っていうものはマメ科の植物であったりとか、ヨーロッパの方ではウォードといって、アブラナ科の植物から青い、色素が取れる植物もあったりとか世界いろいろなところで違った、植物がから青色を取っています、まあ、その中で日本はタデ科という植物のタデアイという植物から青色を取っているわけです。これはですね藍の植物を乾燥させたものなんです。で見ていただくと分かるんですけれども普通の植物は枯れると葉っぱが茶色くなります。だけどこの、藍の植物を見ると枯れているんですけれども葉っぱが茶色くならないグリーンで残ってるわけですね。でこの葉っぱにその、今私たちがやってる藍染めの、色素が含まれている。原則的に藍染めの一番の面白いところっていうのはですね液の中に入れただけでは染まらないんです。液の中で入れて例えば5分なり10分つけておいてそれを液面から上げます。で上げると今度空気に触れるわけですね。そこで初めて藍の色素が酸素と結合して化学変化をするわけですね。そうして初めて青色になるわけです。でそれを何度も何度も繰り返すことによってでだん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 濃くしていくっていうのがその藍染めの特徴になります。例えばブルーだとかそのぐらいの色だと3回とか4回でだんだんと中間色ぐらい濃い色になってくると8回とか10回でもうすごくもう赤みがかった、まあ、紫色みたいな色になるまでは15回とかそのぐらいの回数が必要になってきます。 While the number of indigo farms and craftsmen in Japan has dwindledThe cultural significance of traditional indigo dye remains. In 1968, it was designated as an intangible cultural property by the Japanese government. Today, artisans like Noriyuki Murata work to keep the craft alive. Aizome は日本の文化を担ってると思うんです。僕は宝じゃないかなって思うんですよね。それをやっぱり後世につなげないともったいないというのもあります。いかに私たちの仕事っていうのは江戸時代にいかに近づけるかっていうような考え方で要は仕事をしてるんです。藍の色っていうのが嘘をつかないといいんじゃないかなっていうふうに実は思うんで本当のところ言うと実は難しいところが魅力なのかもしれないですね。発酵してる時に染めるんですけれども生き物だっていうのもすごく感じることもできますし気を抜いたらその液がやっぱりへそを曲げるというか自分が一生懸命やってくれるとその愛の液も応えてくれる、まあ、それがやっぱり面白いところなんじゃないかなと思うんですね。